こんにちは、隙間のリリーです。メレで学ぶハワイ語ミニ講座第10回目です。よろしくお願いします。第6回目で絵のこれから感というテーマでお話しさせていただいたんですけれども、その内容についてご質問をいただきました。絵のこれから感っていうのは、絵の後ろに動詞が来ると、その動詞にこれから未来に向かう、これからに向かう意味合いが加わるという、そういうお話だったんですけども、それと、絵の後ろに名詞とかこういう特に名前ですね、人の名前とかが来ると、その対象に対して呼びかけてるような意味合いになると、その2つの絵をご説明したんですけども、そのご質問の内容というのが、絵の後ろに動詞も来ない、人の名前とか名詞も来ない場合は何の絵なんでしょうかと、そういうご質問だったんですね。で、今日はそういうタイプの絵は絵自身に意味があるというよりも、私は思いを乗せる言葉と理解してんじゃないかなって考えています。今日はこの思いを乗せる言葉をいろいろ集めてみましたので、集めてご紹介したいと思っています。例えば思い乗せる言葉は、アロハエとかアロハノっていうような時のこの絵ですね。この絵の後ろに何が来るでもね、ここで切れてるのでアロハエで呼びかけなんです。呼びかけという意味では誰かの名前を呼んだりする時の絵に近いと言えるんですけども、絵の後ろには何も来ないので呼びかけの絵ではない。ここのところに伝えた思いが乗っかってる、思いを乗せる言葉っていうのはそういう意味合いですね。アロハエアロハのヘナニエヘナニの、これはギャリー・レイシェルさんのカノホナピリカイの一番盛り上がりというか、繰り返しの部分の歌詞です。やっぱり一番思いを込めたいところにはこの「の」とか「とかいう言葉が挟まれたりするんですね。そしてこの「の」についてはよく強調の絵っていうような言い方がされたりするんです。で、強調の場合もあるんですけど、強調とは限らないというところを次ご説明したいと思います。のは強調とは限らない。この例に挙げてるのは会話文です。挨拶ですね。ペヘアオエ、ハワイユの意味合いです。元気と軽い挨拶ですね。マイカイの会うは私で、マイカイがグッドとかファインとかなので I'm fine ですね。私元気です。でも特に元気とかどうとかよりも軽い挨拶ですよね。毎回ノーとついてるからといってすごく元気というそういう意味合いはない。もしすごくと言いたいのであれば、毎回ロア、このロアっていうのにベリーという意味合いがあります。すごく元気で、毎回ロはノーってまたノーがついたりします。で、この場合のノーはここに元気ですよみたいな、よに近いかもしれないですけど、思いがこもってる。なのでここに強調の意味合いはなくて、強調してるのがこのロアと。ロアが強調の言葉として使われているというところからも、ノー自身は強調ではないと。ノーは強調とは限らないという一例だと思います。次にノーとかとか以外の思いを乗せる言葉をご紹介したいと思います。アウェのほいえ、また絵が出てきてますけど、アウェっていうのはあれとか、びっくりしたりとか驚いたりとか、ちょっと簡単詞って言われるタイプの言葉ですよね。のほいえ、これでも一塊ですね。あれって感じで
これのほいえそれ自身に何かこう意味があるというよりも青江のほいえでもあれ大変ねみたいなそんなニュアンスですね。こちらの方は何われくういけくういけはくは私はすっごくこう印象深かったことがこの何かを見たことだったんですね。くういけその見たものが見た光景が何われまさに美しいというべきものだったんですよと。この我っていうのが何にまさに美しいとかそういう意味合いを付け加えている。この我も思いを乗せる言葉です。単にすごく美しいとかいうのとはちょっと違うんですよね。もう一つおかなりのえこれですね。何に脳がついていて、すごく美しいというよりもあなたは美しいというべき人なんですとここにその語り手の思いが付け加えられている。美しいっていうのはやっぱり感動してるわけですから何かこう思いをさらに付け加えたい言葉がこうよく来るんですよね。何のこの能はすごく美しいというよりもその美しい対象に感動している語り手の思いがこもっているとそんなふうに捉えた方がいいんじゃないかなと思います。で思いを乗せる言葉の、難しいところはそれ自体に訳を当てにくい文脈で、意味合いを考えないといけないすごく訳しづらいんですよね。で、使い方の規則も合ってないような、文法で説明しがたいっていうのがこの思いを乗せる言葉の難しいところだと思うんですけど全く規則がないわけではないというあたりをちょっとお話ししたいと思います。いくつか思いを乗せる言葉をご紹介しましたが並び方には癖というかあるルールがあります。今日ご紹介した思いを乗せる言葉を全部並べてみました。全部一緒に使うということもできるんですね。例えば何美しいという言葉につなげるとすると我のほいえこの順番に並びます。これが決しての我とかほい我とかほいとか我とかなんかこう順番がこう逆にならないんですね。この何我のほいとこの順番に並ぶそういうものなんですね。そういう規則というか並びの癖というかあるんですけど同じような言葉が日本語にもあるなと思ってちょっと挙げてみたんですけど「そうだよね」とこれ「そうね」とは言う「そうね」とか「そうだよ」とか「だよね」とか「そうね」とかで、使われることはあると思うんですけどで全部一緒に全部つなげて「そうだよね」もありなんですけど「ねえだよ」とか「だよそう」とかひっくり返らないですよね。やっぱりそうでないと思いが伝わらないっていう何があるんじゃないかなとそういう言葉その感覚はハワイ語でも日本語でも共通するところがあるんだなと思います。そんな思いを乗せる言葉なんですけどやっぱり訳す時の手がかりって欲しいですよね。ちょっとヒントになるかなと思うことをいくつか挙げておきたいと思います。どんな場面で使われているかでも
意味合い変わってくるんですけど、手がかりになるのは just まさにそれっていう感じですよね。とか only それしかない、何々だけと。もう一つ挙げるとすると to とか also 何々もまたとか、そんなニュアンスが思いを乗せる言葉にはあることが多いです。この辺りを手がかりに「の」とか「とか「我」とか「ほい」とかが出てきたら、強調っていうのではなくて、何を伝えたいのかな、どういう思いが込められているのかなというところを探る手がかりにしていただいたらいいんじゃないかなと思います。目で学ぶハワイ語ミニ講座第10回目終わります。